1962年のジャイアンツ投手陣。城之内邦男24勝12敗、防御率 2.21。 チームの勝ち頭として活躍した城之内が新人王を獲得しました。中村実、9勝12敗、防御率 2.28。 藤田元志、13勝11敗、防御率 2.03。伊藤義明、4勝5敗、防御率 2.71。 堀内翔、6勝8敗、防御率 1.67。 堀本律雄、7勝6敗、防御率 2.81。 この年のジャイアンツは67勝63敗4分けの4位に終わりました。